班紧做，免去南风。夜班紧做，免去南风。南风，南风，卷悠悠。南风，南风，烟悠烟，烟悠烟。太阳东，夜夜数，最好是摆摆观天不梦，一手条条剪下心思。水墨寒，云从是从天开天，强的是纯属南天北岭。哎呦，妈，莫安尼啦。妈，哪哟？弟，救救我！雨惨的。阿丹恁的出世是慈母的大事情，慈母的亲戚全部都为慈母义父，总算有后台来庆祝。阿妈对慈母有交代，感到较轻松。旁现伫个三瓦达先生的指导下，当天的准备发表研究论文。接着迄天的研究室地位，1941年，日本军投进美国夏威夷群岛的珍珠港，太平洋战争爆发。哦，莫烟呢，我哋只运动都会呢。再来，来呀！阿玲姑，来这来。好了。飞云啊！来这来了，来这来了。哦，对，对弟弟，阿婆那边。这位啊。好。来。对了。来啊。ジョー君。先生。すまない。邪魔をしてしまったな。私も休憩中です。台湾における地方性甲状腺腫瘍についてか。はい。君はこれまで十数本研究論文を書いてきたが、今回はこれを博士論文のテーマにしようというのかな。はい。いいぞ。簡潔明瞭。
大事なのは台湾に関する研究だということだ、この病気は日本にも類似の症例があるけれども台湾よりも少ない。だからこれは台湾の風土病だと言われているほどだ。台湾の気候や食生活と関係があると思います。その通りだ。先生、どうぞ。ジョー君、君は研究にかける情熱は素晴らしいのにお茶の入れ方はどうしてこんなにまずいんだ。ああ、すみません先生。母も妻も小屋で入れています。台湾のお茶の香りはね、日本人が永遠に真似のできない素晴らしい技術なんだよ。君らにはこんなにいいお茶があるのに美味しい入れ方を知らないなんて残念だね。ジョー君、はい。隠さずに言うがマッカーサーの戦略で米軍はもうすでにフィリピンまで来ている。最近の我が軍の動きを見るとどうやら戦火はこの台湾にまで及びそうなんだ。はい。君は時局が変化する前に博士号を取らなきゃならんぞ。さもなければ今までの苦労が全て水の泡になってしまう。私はそれを見たくないんだよ。そうなんだな。田舎に帰って拍手をします。本当に諦められるかね。無理です。そうだろう。さあ仕事だ。君はそれを一生懸命やりなさい。私がお茶を入れてやる。先生、そんな。どうぞ、もうお帰りになってください。いや君は仕事。私がお茶を入れる。続けて。日本の国旗は昇る太陽を表している。だが天高く昇ったままの太陽なんてものはない。昇ったものはまた沈むんだ。自然の法則に反して人間が思い通りにやろうと思ってもそうはいかないんだよ。綺麗です。一番の愛弟子とこうやって日の出を拝んだことを私は一生忘れんぞ。お、仁丹か。はい。学生時代には眠気覚ましによく口へ放り込んだもんだ。懐かしい。いいんだよ。母の愛をお声まげです。そうか。先生、ふるさとのことをお考えですか？
哟，太先生，用天了。无啊，任务无关咩，我就即间要来啊。那亲手我就先说啦。两个啊？无啦，无嘛个事情啦。可能下一步嘅请我还没，想讲，同讲一下吧，关心一下咩？哎呦，难得嘞。娘的啦，人家都爱想要囤钞事情啊，唔系呢。我请因为讲啊，因做事情本来就会照规矩来嘅咩，就唔掠下按用当错啦。有3万研究啊，无嘛解啦。掠博士学费真无简单哦。唔怕啦，跳摆吼，我日分无好诶，高等课考300难过诶呢。博士学费哦，都加个几年，有无嘛解？有理哦，300哦。同人讲啊，外地做医生诶，迄救人诶，唔要看文凭诶。迄讲骗人无医好诶，无讲博士啦，嘛去神嘛去陷入穷用啦。不过你啊论文，要去送去日本本人看见嘞，给人甘知，有请多个人送去就无转来啊，剩下面子呢。写完多做嘛解呢？掠去台湾又唔去日本。我就按用啦。哦，喂莫，我同看一下啦，看哪位无写好嘅啦，好无？五六度你嘛给人。好啦，你去给他面清楚啦。我是神哦，你阿爸迄个无过啊，连条路就无。好啦，我做的事情哦，自家要解决啦，你莫烦。你无爱，唔知退呆，唔敢要饭啊！好啦，你原谅啦，我莫烦的。你同讲哦，我下面子哦，莫下往日本去啦。妈，衫裤也囤10好诶，也囤输好了。还有今日啊，我也囤变好嘞。你休息一下哈。爱弟，我能歇一下，你都会叫我走。妈，我唔係嗰個意思，我係講，讓衫褲講到卡棒地尾度個酒體，我同抗洪也夠好拿。我能想都看孫嚟聽，我弟啊，你莫老，老誒都冇用誒。媽，你真嘅莫安尼想。我第以前，我個要幫人欠。這2年，好地有緣同我土順誒，我哪有好安強鬆啊？唔係無安上人隔壁鄰舍，唔都盡量帶。今日下我不要安亂哦，咩唔對亂到哪事？一家人人係無迄強下，我樣會安到一家人哦，講係無？唔來掠帶。大家較有盼，阿婆誒也較安心嘛。I know man 看得心。これがアメリカの新しい方法です。研究の結果、コインではこの方法を採用する子ないと思います。ちょっと待ってください。すみませんが、今後外科手術は必要なく、放射線療法を用いるだけでいいということでしょうか。
すみません。也下当年的开导过好啊，好啊，但係평年嘛佢辛苦嘅。迄講有冇嘅唔是開導嘅方法，我哋應該參考參考。もしおっしゃるように手術をいらないのなら内科に任せればいい。你講啱唔錯嘛？すみません，狄先生。迄講你想發表嘅感想，下擺發用機會啊。すみません。テイ君、何か問題でもあるのか？いいえ、いいえ。私は問題ありません。じゃあ続けなさい。研究の結果ポイントは。予定よ。澤田教授。澤田教授。おはよおはようございます。教授、これは何でしょうか。これは南洋へ送る軍医を徴収するようにという総督府からの通達だ。できる限り早くやるようにと言ってきてるんだよ。それは知っています。私がお伺いしたいのはこの通達がなぜ私のところに来たのかということです。私はここではね、公平にやっとるつもりなんだ。この前はジョ君がやっただろう。今回は君の番だ。公平だろ？私が台北大学で医者をやるのが戦場に行く医者を選ぶためではなく、なるべく多くの手術を経験して医術を高めるためだと。教授、教授、諸君でいいでしょテイ君、そう言わないでやってくれたまえ。なぜ教授がそれほどまでに薬術に秀でているだけでなく理解しがります。ご覧ください。我らの医学博士は学術に秀でているだけでなく体力も割にある。まだ医者を戦場へ。そうなんだ。しかしその軍医を選ぶ仕事についてテイ君には意見があるらしい。テイ先生が無理なら私がやりません。それはならいいです。忙しいだろう。大丈夫か？安心してください。私はいるからには問題ありません。よかろう。今回も君に苦労をかけるがよろしく頼む。問題。大文。はい。
妈轻松的啦。妈紧张啦。妈轻松的啊。哎呀，妈紧张啦。轻松的啦。すいませんすいません哎，做当然系上少哎。还是啦来。安先生安先生嗱，我前那边约飞嘅，但系破病心情歹啊。我愈个细妹朋友同你做嘅，心情歹啊。嘛个问题都唔讲，嘛认同天数。好啦，唔可以讲愈好嘅，冇认同天数。做唔得意，做唔得意。看你的样诶，像嘛个南面人啊。哪边人啊？美丽。唉，唐人的腔调，愈低人的苗栗人，哪会哭啊？我会哭。我爱哭。好，作战的地方哦，青好我爱哭意思。唔用问题。唔开边意思，语言的人。是啦，好听。阿福卡就存到阿婆，还有只露台个露妹。阿婆当然就洗衫裤了，穿起来。我本来就台北偷书。我本来做医生，迄个牙医男友，迄无做卵样啊，去牙破样诶，有只老太，还有老妹，去台湾样啊。阿莫伊，阿莫伊。哇，唔这哦，放开这个奶，你这摕咧，副卡一年我用的啊，自家结啦哈。社交室です。はい。这是三和田先生甲齐医生。こんにちは、浅田先生。こんにちは。君は家族に病歴のある人はいるかね？ありません。視力がちょっと良くないようだな。まあこの程度なら仕事に差し支えはあるまい。どうだね、ちょっと。肺に影が
あるようです。初期の背景過去ではないんでしょうか。そうかい？レントゲンを見る限りではそんな兆候はないようだな。매 것도 형부 문문에. 선생, 고요 인갱요 선생이 나니까 가가나즈 다이님의 맡기고 가게마스. だが교상님아니요做一个后医生呢，大家喺附近，你個冇乜嘅問題，走過嚟請我，有佢幫你弟弟啊。好。はい。ありがとう。ジョ君、今回南洋へ行ってもらわなければならない医者の数はそれほど多くはない。しかし戦地では医者を待っている場所がまだあるんだ。我々としてはどうしてもふさわしい人を選ぶしかないんだよ。はい。じゃあ続けるか。哦，这位。你安准。ジョ君、もっとゆっくり食べなさい。それじゃあ味も何もわからんだろう。お腹がいっぱいになればいいんです。全部栄養ですから。君はいつも二口三口で食べ終えてしまうじゃないか。毎日病院で一日中一応病や十二指腸潰瘍の患者を見ていれば自分も気をつけなきゃいかんと思うようになるだろう。もっと体を大事にしなさい。先生、父と同じことをおっしゃいますね。まあ君のお父さんとは似たような年だから自然と言うことも似通ってくるんだ。それもこれも君の体を思えばこそなんだよ。はい。皆さんちょっと静かに。法政に二人では金の深く金言するとこうなり、もうにどうしてこんなことを。素直はもとより尋常にあらず、何時新聞の中傷も金よくこれを知る。疲れとも金は自分の目くところ、礼がたきを耐え、忍びがたきを忍び。もって万世のために太平洋を開かんと欲す。金はここに特体を保持し得て、重要なる何時新民の適正に審議し、何時新民と共にあり、もしそれ上納に来るところ、左に負担を刺激し、あるいは同胞を排したい。宿便はまた何でしょうか。いや、戦争は終わったが
傷ついてしまった人の心はなかなか癒せるものではないよ。私はどうすれば。ジョ君、我々は医者だ。これまで通り人の命を救う仕事を続けようじゃないか。わかりました。帝国の人情とに鑑み、情の時をもって非職を琉球戦と保し、ここに重量なる男児信任に次ぐ秦は帝国をして米英と四国に対し自己什么讲？加拿大只有伫广播哟。广播啥？听人无咧。我嘛听无啊。听无你安尼看因安尼。啊听呢，安尼足严肃的，安尼是。你去问看卖。你去问问。我唔敢，我唔敢。啊，你过，你较敢。哇，嘿嘿。你去看见，这看一个啊。拢伫哭咧。安尼哦。代志大条。平等、ガスナごときは元より金が志にあらず、しかるに公選戦対応を受けみ、金が一回消費の優先、金が閣僚有事の先生、金が1億中所の。吉公，日本大叔的啦。迄台湾的，台湾尾领无？唔对哦。啊，伊个呢？伊个尾领无？也唔对，按遐的，阿碰因愈蛮贵，你有事无？问啊，打电话问看是。妈，阿碰伊贵的，贵的啊！有事无？冇事。好遐贵的哦。有通到我嘅消息无？冇咧。啊，错啦，天房哦，都咪去调控诶。给医院哦，医院饭好无？饭好啊，太教有一些飞唔过身啊。不过咩好啊，真正结束。然后几多事情还无限呢，叫你死嘅。二妹啊，你想去洗身呢？好啊，我去暖水。去啊，去暖水。水有辣烧冇？走地。红呀。日本人大叔诶，下摆尾领的无？啊，下摆的事情慢人要提咯。啊，医院呢？日本人开个医院为关门，经过你爱做乜解啊？我凡去做医生啊，救人啊，无我去做乜解？你下一摆日本蛮人管的。慢人管都做得啦。反正诶，我本管，本人每管，那样如何呀？你哦，如何讲那个？好生意哦。好啊。要不要
はい。唔會。我嗌下杯。茶杯喏啊，好啊，茶杯點啊？安尼做對冇？我哋。可以啦，啲見少誒。等下媽媽聽到，會費事。您是犹太家，梦来神古今，公山留神迹，我皮肤登临。カルテは全部ここに整理して入れ直しておいたから。あと人事関係の資料は全部この下に突っ込んどいた。印鑑とゴム印はこの箱の中だ。ただいつまで通用するかは分からんがな。ジョ君、君は第一外科で一番信頼されてる医者だ。しっかり頼んだぞ。阿姊，唔是招来啦，妈讲要传两个sản婦去上課，阿嬷媽要見呢。nhà sản phụ anh nhong cái trò, cú chủ nhở. Ngày mới, ngày lúc mới trò. Ngày à唔đi à,因為嘛。muốn tu muốn kiếm một cái. 按太年的sản婦很重要。好嘞，吃飯。我吃飯了。阿婆，按照。多。這就叔叔的父母多哦。ngày tí là, mà, cho ăn chú ấy sản phụ hi học cảo, thằng học với sale ngày mới chọc là. Nhau biết chú, à phụ huynh cho hi lại coi nhau哦. Số ga, ngày tôi chồng ngày chọc à,吃飯luôn. Ngày mới là, nhà sản phụ真是懂處呢。sản phụ處你要冇慢講啊。chỉ vì, ngày nay nhà懂啊。sản phụ哪冇個用啊，nhìn ăn哦。唔真個講。好嘅啊，兩個，我打咗你嘅電話好冇？阿麗，你喊我背按單哦，迄唔作死來sản婦迄味道唔好啊。同師傅帶頓，去學校南灣起來。等下課嘅時間，咱個班過來，安尼都好嘅啊。阿婆，我真是唔熟作啦。妹，細妹都態度係講啊，你唔會玩就冇玩咩？我早晨出去時間，有冇看到馬凱斯啊？係咩？阿婆就安尼講，假使我到學校，大家就作支付，至於我作藥生，一定會幫你拿嘅啦。翻唔翻都翻。食飯咧。改聽。傅姨，莫你講啫，開始吧。弟弟食菜啊，搶菜。呀。阿爸，要你下停哦。こんにちは。今回はいろいろと引き継ぎありがとうございました。いや
感謝しなきゃならないのは私の方だよ。何しろ君たちに安心して引き継いでもらえたんだから。いえいえ、とんでもない。まあ仕事上の引き継ぎは大体あんなところで終わりだが、私は一つね、君に個人的に引き継いでもらいたいものがあるんだ。受け取ってくれ。先生、いけません。台湾に来て以来、君たちの一家には本当にお世話になった。これはほんの気持ちだよ。受け取ってくれ。これは先生の方が必要でしょう。いや、君に受け取ってもらうと実際助かるんだよ。日本へ引き上げると言っても途中がどうなっているんだかさっぱり様子がつかめんのでね。もしかするとこういう銀貨だって軍隊に取り上げられちゃうかもしれないだろう。君が受け取ればいろいろと使い道もあるだろう。先生、本当にいけません。わざわざ持ってきたんだ。今さら持って帰るわけにはいかないよ。それに君だってこんなものぐらい気にするような男じゃないだろう。それに何か私たちの関係はそんなに水臭いものだったって言いたいのかね。いえ、先生。じゃあそろそろ失礼するよ。前後還，年前快還。按官從嘅你，我同你拿。我向澤田先生轉床來，記錄要拿歸依啦。我聽表弟同人講道謝，也做迄種人嘅基本。好。待ってください。先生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 。ありがとうございます。いや、あれはほんの気持ちの印だ。私は君が助手として一生懸命やってくれたことに感謝してるんだよ。そんな風に言わないんで、私は先生の助手人なんで誇りを持って感謝してます。学んだことをいろいろと生かしてくれれば私も嬉しいよ。これからは2人は別々のところでやっていくことになるけども、自分と同様に頑張ってるやつがいるというのが分かれば、私ももっと多くの人を助けることができるってもんだよ。先生の恩はどう返したいなか。そんなことは簡単だ。一杯おごってくれればいいんだよ。はい。麦总，麦总，工长，你这糟糕，拍死，你拍死，糟糕，你拍，嘿，拍死，慢跑，慢跑，慢跑，立下。我是地大医生徐梦英哦，那个跑。糟糕，不能的拍死。阿姨嘞，立下。别大院の。你不能他跑，你不能你拍死，哎，慢跑，慢跑。今救过一个台湾人啊！我有救过人，我拍死，帮我说，呀。
私の場合は4時とよく衝突いたしました。沢田先生、待ってください。沢田先生，干什么？沢田。送行无来面那强那，班行无来厝那。混转那个南马风啊，从山流来过那，太气哟来伊那来烟那，土贫落苦那。偏背那个猎巴国家，攀米哟来佛那，